皆さんおはようございます。スティーブ・テッチ店のスティーブです。今日は珍しく土曜日の朝です。日曜日じゃないですよ。面白い車借りて、今から車のイベントに、向かってるんですが、何乗ってるのでしょうか。音だけでわかるかな。フェラーリの599GTB です。借りして向かってるイベントはアメリカ全米1位のコレクター、ひょっとしたら世界のトップレベル、トップ3か、まあ、トップ10ぐらいに入るレベルのコレクターのところに向かってます。皆さんご存知ですか。デイビッド・リーさんですね。時計屋ですよ。有名なアメリカの時計屋、ロレックスなどの有名なブランドの時計屋なんですけど、デイビッド・リーさんのイベントに向かってます。599で、でそこにおそらくすんげえ車があると思うし、すごい人もいると思うし、久しぶりに行くし、フェラーリで行くから箱塚じゃないよね。なので特別にまたね、他のフェラーリと車止めさせてもらえるのかな。頑張りましょう。仲間も多いはずだし、いい車多いはずだから、現地に着いたらまたご報告します。せーの、メリージャリー。着きましたね。やっぱりすごい車。まあこれからもっと増えるんだろうと思うんだけど、なかなかやっぱりすごい車が多いですね。さすがに世界一のフェラーリコレクター、デイビッドさん。What's up? Hey, how are you? Good morning. I'm Matthew. Matthew, it's a pleasure. Well, thank you. And that's my boy. That's Alex right there. Good to meet you, Alex. Nice to meet you. Hello, sir. How are you this morning? Man of the hour. Right there. Yep. Next to the, next to Speciale? Yeah. Cool, thank you. Those two are for you because breakfast starts at 9 o'clock. Well, we're late. We're late, huh? We are late to breakfast. Thanks for the invite. Absolutely. Keep mine warm, please. Nice to meet you. You as well. フレンディーな人が多いですね。ナイスディアブロ、ハン。着きましたね。すごい楽しいイベントになりそうですね。人が多くて、いつもみんなに言われるんだけど、このイベントがやっぱり一番いい車が集まるということで、じゃあどんないい車があるのか聞いてみよう。
リブのイベントだと思ってたんだけど、意外とハコスカもいますね。ハコスカもいましたね。自分のハコスカで来ようと思ったんだけど、今日暑いから、それともう遠いし暑いし、まあ599の方が楽だったんだけど、まさかまたハコスカが出てくると思わなかったんですね。これはかっこいいですね。2000ハコ GTX。 俺のナンバーにもうに近いんだよね。ハコ GTR だよね俺のやつ。かっこいいな、このグリルは。俺のグリルとちょっと違うんだよね、ここが。それとやっぱり丸4頭がかっこいいな。色もいいし、これもいいよね。俺の車にないこの部分。ウィールはいいな。このハコスカはなかなかいいハコスカですね。俺のやつより中が全然綺麗。ほら中を見て、すごい程度がいいんだよね、このハコスカは。残念な、俺のやつよりあのかっこいい、かっこいいっていうか綺麗っていうか程度がいいんだよね。オーバーフェンダーもいいし、ウィールもめっちゃワイドだな。これ見て、すごい太いよな、このウィールとタイヤが似合ってるよね、このウィールが。俺のハコスカはそろそろちょっと変えようかな、いろいろと。どうかな、考えてることいろいろあるんで、楽しみにしてね。日本車旧車集会までに自分のハコスカをちょっと変えて、もっといい感じに、これに負けないぐらいいい感じに変えていくので楽しみにしてね。今日は楽しいイベントでしたね。たくさんね、いい車が多いし、優しい、もういい人も多いし、知り合いの方もいたし、もう新しくできた友達も今日もいたし、やっぱりな、車のカーのコミュニティ、こうみんなっていうわけじゃないんだけど、優しい親切な人が多い、こういう環境でね、まあ友達作りと、まあ、ビジネスにもねつながることもあると思うので、こういうイベントがいろんなところ、世界中にこういう集まりがあると思うので、あなたも新しい友達作りたい、新しいビジネスパートナーを作りたい、それなら車のこういうイベントが一番いいかなと思います。特に車好きな人にとってはこういうところが最高です。デイビッド・リーさんに感謝。それとさっきデイビッド・リーさん、そのコレクターのデイビッド・リーさんに頼まれたんですね。スティーブ的視点大好き、いつも見てます。できればもう日本人向けのこういうデイビッドさんのインタビューまでスティーブさんにやってもらいたいなって、びっくりしましたよ言われたら。だからそれも次回の一つの楽しみにしておきますね。皆さん、ではまたね、次回チャンネル登録してますか？サムズアップね。また会いましょう。よろしく。